はよう、こんにちは、そしてこんばっけん。どうも、私バッケンでございます。今回はファミコンで100万本以上売れたゲーム44本をカウントダウン方式で紹介したいと思います。ランキングはネットで調べた数字を元にして作りましたが、調べるサイトによって多少販売本数の誤差はあるので、そのあたりを念頭に入れて見てもらえたら嬉しいです。一体どんなソフトがランクインしてるのか、それでは行きましょう。スタート。第44位はこちら、任天堂から発売、星のカービィ夢の泉の物語。販売本数は100万本です。今でも人気の定番作品ですね。各レベルに存在するステージを順番にクリアしていく横スクロールアクションで、ゲームボーイで発売された星のカービィの続編となっています。実はこのゲーム、ファミコンソフトの中でもトップクラスにグラフィックが綺麗なゲームとしても有名なんですよ。開発はあの春研究所です。第43位はこちら、ハドソンから発売、桃太郎伝説。販売本数は100万本です。最強の術ダダジジのインパクトがすごかったですね。桃太郎をベースにいろいろな日本のおとぎ話をミックスした和風 RPG で、ディレクターは桃鉄で有名なあの佐久間明さんです。この頃は RPG というとファンタジーものが主流でしたが、ギャグ要素の強い内容やその高い完成度で当時子供たちを中心にすごく人気でした。第42位はこちら、ハドソンから発売、スターソルジャー。販売本数は100万本です。当時キャラバンに参加した視聴者の方が多そうですね。全16ステージの縦スクロールシューティングで、もともとはスターフォースの続編として開発されてましたが、大人の事情でオリジナルタイトルになったみたいです。高橋名人と毛利名人が対決した映画で、題材となったゲームとしても有名ですね。代名詞でもある16連射は当時みんな真似しましたよ。第41位はこちら、コナミから発売、グラディウス。販売本数は100万本です。当時はもちろん今でも大好きでよく遊んでますよ。アーケードから移植された横スクロールシューティングですが、性能的に劣るファミコンでの発売だったこともあって、多くのアレンジがされています。当時のファミコンシューティングの中では圧倒的に高いクオリティですごく人気でしたね。さらに裏技のコナミコマンドも話題になりました。第40位はこちら、コナミから発売、ツインビー。販売本数は100万本です。ベルの取り合いで友達とよく喧嘩になりました。アーケードから移植された縦スクロールシューティングで、ゼビウスのように空中と地上を打ち分けながらクリアを目指すゲームです。2人同時プレイが可能なのが特徴ですね。ツインビーというとライトやパステルなどの人気キャラクターがいることでも有名ですが、この初代ツインビーの時代設定はそれよりも前となってます。第39位はこちら、ジャレコから発売、忍者ジャジャマルくん。販売本数は100万本です。見た目は可愛いのにかなり難しいんですよね。忍者くんの弟ジャジャマルくんを操作して、ナマズ大夫から桜姫を取り戻すというストーリーです。まあ弟と言っても見た目は同じなんですが、魅力は何と言ってもアイテムを3つ集めると出現する巨大なカエルガマパックンで、出現後は無敵となって敵を食べることができるんですよ。第38位はこちら、任天堂から発売、アイスクライマー。販売本数は100万本です。これも2人で遊ぶと最後は揉めました。エスキモーの男の子ポポと女の子のナナを操作して山の頂上を目指すアクションゲームです。山は全部で32種類あり、33面以降は2周目となります。2人同時プレイが可能ですが、
最初は協力しながらプレーしてても最後は足の引っ張り合いになることが多く、結果的に対戦ゲームとして遊ぶイメージがありますね。第37位はこちら、ハドソンから発売、高橋名人の冒険島。販売本数は約5万本です。当時クリアを諦めた激ムズゲームですね。キュラ大王にさらわれた恋人のティナを助けることがゲームの目的で、実はセガのアーケード作品ワンダーボーイのキャラを差し替えた移植なんですよ。今考えると一会社員が全国にいる子供たちのアイドルになってゲームを出したら100万本以上売れるってすごいことですよね。第36位はこちら、バンダイから発売、筋肉マンマッスルタッグマッチ。販売本数は105万本です。子供同士の対戦だとブロッケンジュニアが凶悪に強かった。ゲームそのものは原作のストーリーとは関係ないんですが、強いて言うなら夢のタッグトーナメントをゲーム化した作品だと思います。ちなみに限定品のゴールドカートリッジはファミコンソフトの中でもトップクラスのプレミアソフトとしても有名ですね。第35位はこちら、カプコンから発売、ロックマン3ドクターワイリーの最後。販売本数は108万本です。ファミコンのロックマンでは最大級のボリュームだと思います。新アクションのスライディングや謎のロボットブルース、ロックマンをサポートする犬型ロボットラッシュが初めて登場したのもこの3からですね。実は当初ロックマンはこの3で完結する予定だったみたいですが、気づけば無印のシリーズだけでも11まで出るくらい長いシリーズとなりました。第34位はこちら、ナムコから発売、プロ野球ファミリースタジアム88。販売本数は109万本です。当時ファミスタはこの88までよくやりました。スタジアムが4つの中から選べたり、時々エラーをしたり、選手が好調になったりするなど新しい要素がたくさん導入されました。それまでのファミスタも面白かったんですが、この作品からホームランバッターの多いチームを選んで河川敷で試合するなどの駆け引きも楽しくなりましたね。第33位はこちら、バンダイから発売、ファミコンジャンプヒーロー列伝。販売本数は110万本です。改めて遊んでみると登場キャラクターがめちゃくちゃ豪華なんですよね。少年ジャンプ創刊20周年を記念して発売されたアクション RPG で、ピッコロ大魔王に支配されようとしているジャンプワールドを救うことがゲームの目的です。個人的にラストバトルがすごく好きで、それまでと違ってコマンド式の戦闘になるんですが、必殺技のアニメーションがクオリティが高くて面白いんですよ。第32位はこちら、ハドソンから発売、ロードランナー。販売本数は110万本です。記念すべきサードパーティー第1弾の作品ですね。全50面クリアが目的のパズルアクションゲームで、ステージ中の金塊を全て集めるとはしごが現れ、そのはしごを登るとステージクリアとなります。実は主人公のランナー君、ボンバーマンが人間になった姿という設定があるんですが、気づいたらその設定がなかったことになってましたね。第31位はこちら、ハドソンから発売、ドラえもん。販売本数は115万本です。そのカセットの色から白ドラと呼ばれる名作ですね。映画の設定をもとに3つのステージクリアを目指すゲームで、ステージごとにアクションやシューティングなどバラエティに富んだ内容となっています。原作の世界観を壊すことなく、密道具を駆使しながら進めていく内容は今遊んでも面白いんですよ。キャラゲーのお手本と言ってもいい名作ですね。第30位はこちら、カプコンから発売、戦場の狼。販売本数は116万本です。当時この曲に合わせて更新したりしてましたよ。
主人公スーパージョーを操作して世界を救うために戦う縦スクロールアクションシューティングで、全4ステージで1周クリアとなります。この作品もアーケードからの移植ですが、ファミコン版は地下室へ入って弾薬を得られたり、武器をパワーアップさせることができるなど、オリジナル要素が追加されました。第29位はこちら、カプコンから発売、ロックマン。販売本数は120万本です。シリーズ1作目で基本となるシステムがほぼ完成されてるんですよ。世界征服を企む悪の科学者ドクター・ワイリーの野望を阻止するためにロックマンが戦うという横スクロールのアクションゲームです。このロックマン1、E 感やパスワードによるコンティニューがなかったり、イエローデビルという強敵がいたりするので、シリーズトップクラスの難易度とも言われてますね。第28位はこちら、バンダイから発売、ドラゴンボールシェンロンの謎。販売本数は125万本です。これは当時クリアを諦めましたが、大人になってからクリアしましたよ。ドラゴンボールを題材にしたゲームで、原作のマッスルタワーまでのストーリーをベースにしてますが、ピラフ大王以降はほぼオリジナルストーリーですね。ただ他のゲームでは拾わないような細かいエピソードを意外と再現してるのが面白いんですよ。残念なのはこのゲーム完全に運ゲーだと思います。第27位はこちら、バンダイから発売、ゲゲゲの鬼太郎妖怪大魔境。販売本数は125万本です。実は BGM がすごくいいんですよね。鬼太郎とその仲間たちが日本に平和を取り戻すために妖怪と戦うというストーリーで、アクションやシューティングなど多彩なステージ内容が面白いんですよ。原作の再現度も高く、グラフィックも綺麗でいいゲームだと思うんですが、全体的に難易度が高いのと、エンディングとコンティニューがないのが残念ですね。第26位はこちら、ナムコから発売、ゼビウス。販売本数は127万本です。当時のファミコンシューティングとしては驚きのクオリティでした。アーケードからの移植作品で、空中と地上の敵を打ち分けて攻撃したり、隠しキャラを配置するなどの要素が話題になりましたね。当時板状の敵バキュラに弾を256発当てると倒すことができるという噂がありましたが、これは完全なデマで、実際には何発当てても倒せないようです。第25位はこちら、ナムコから発売、プロ野球ファミリースタジアム87。販売本数は130万本です。この頃は野球ゲームと言ったらファミスタでしたね。シリーズ2作目の作品ですが、88のように新しい要素が追加されたという感じではなく、どちらかというと1作目のバージョンアップ版という感じです。選べる球団が10チームから12チームになりましたが、追加されたのはオリジナルチームで、日ハムとロッテや南海と近鉄は連合チームのままなんですよ。第24位はこちら、スクエアから発売、ファイナルファンタジー3。販売本数は140万本です。個人的にはファミコンで 1,2 を争うぐらい好きな RPG です。ファミコン最高峰のグラフィックや BGM、 先が気になるストーリーにジョブシステムによる戦闘の楽しさなど、 RPG の面白さを凝縮した作品だと思います。当時それまではドラクエ派でしたが、このゲームを遊んでからはしばらく FF 派になりました。特に大戦艦インビンジブルのかっこよさは鳥肌が立ちましたね。第23位はこちら、任天堂から発売、スパルタン X。 販売本数は142万本です。こんなに売れてたんですね、このゲーム。もともとはアイレムから発売したアーケード作品で、ジャッキー・チェン主演の映画スパルタン X を題材にしてますが、内容は全く関係ないものとなっています。当時24周クリアするとシルビアが襲ってくるという都市伝説がありましたが、子供の頃は信じてましたよ。元ネタはファミコンロッキーらしいですね。
第22位はこちら、任天堂から発売、4人打ち麻雀。販売本数は145万本です。実はこのゲーム、開発はハドソンなんですよ。ファミコンで発売した麻雀ゲームとしては2作目となる作品で、ファミコンで初の4人打ちを実現した作品でもあります。私自身は麻雀のルールを全くわからないので、ソフトは持ってましたが、ほとんどプレイしたことはないです。ただ父親がこのゲームを好きで、よく遊んでました。第21位はこちら、エニックスから発売、ドラゴンクエスト。販売本数は150万本です。今更説明不要の日本を代表する RPG ですね。伝説の勇者ロトの血を引く主人公が、竜王にさらわれたローラ姫を救い出し、そして竜王を倒すことが目的の RPG です。近所に住んでいたお兄さんがこのゲームをプレイしていて、その時初めて見ましたが、これまで見てきたゲームとは全く違う内容に衝撃を受けたのを覚えています。第20位はこちら、ハドソンから発売、忍者ハットリくん。忍者は修行でござるの巻。販売本数は150万本です。この頃はちょっとした藤子不二雄ブームでしたね。忍者ハットリくんを題材にしたアクションゲームで、手裏剣や忍術を活用して制限時間以内にゴールするとステージクリアとなります。全16面で構成されており、アニメを再現した多彩な忍術や高橋名人などの隠しキャラクターがゲームを盛り上げてくれました。第19位はこちら、カプコンから発売、ロックマン2ドクターワイリーの謎。販売本数は151万本です。私が過去一番遊んだロックマンです。再び世界征服を企むワイリーの野望を阻止するためにロックマンが戦うというストーリーで、ゲームバランスや BGM などシリーズ最高傑作という声もありますね。後のロックマンの基本的な部分はこのロックマン2で完成されたとも言われているので、入門編としてもぴったりなゲームだと思います。今でもノーコンクリアできるくらい好きなゲームですよ。第18位はこちら、任天堂から発売、 F1 レース。販売本数は152万本です。出ました、ファミコン版ポールポジション。タイムがゼロになる前にコースを2周走り切るのがゲームの目的で、コースが全部で10種類も用意されているのがこの時代のゲームとしてはすごいですね。速度が416キロに達すると497キロまで一気に加速するという裏技がありますが、これがなかなか難しくて、できそうでできないんですよね。第17位はこちら、任天堂から発売、ドクターマリオ。販売本数は153万本です。マリオって配管工だけでなく医者としての知識もあったんですね。画面上のウイルスを全て消すことが目的の落ち物パズルゲームで、マリオが投げる2個1組のカプセルを操作し、同じ色を縦か横に4つ並べれば消すことができます。このゲームは当時自分ではあまりやらなかったんですが、スーパーマリオクラブという番組で対戦してるのはよく見てました。第16位はこちら、任天堂から発売、サッカー。販売本数は153万本です。このソフトも気づいたら家にありましたね。キーパーも含めて6対6で試合をするサッカーゲームで、チームは7カ国から選択することができますが、国によっての能力差はないみたいです。サッカーよりもフットサルに近い人数で試合をしますが、ちゃんとオフサイドがあるのに驚きました。第15位はこちら、任天堂から発売、テニス。販売本数は156万本です。やはりファミコン初期に出た定番ソフトはよく売れてますね。ファミコン初のテニスゲームで、1人用と2人用がありますが、2人用はダブルスでコンピューターとの対戦で、プレイヤー同士で対戦することはできないんですよ。
このテニスのカセットを使ってスーパーマリオの球の位置がプレイできるという裏技がありましたが、本体が壊れる可能性もあるので試したことはないです。第14位はこちら、任天堂から発売、エキサイトバイク。販売本数は157万本です。オーバーヒートが近くなった時の音が結構焦るんですよね。モトクロスを題材にしたサイドビュー視点のレースゲームで、規定のタイム以内にゴールすると次のステージに進むことができます。当時よく遊んでたゲームで、友達と一緒にめちゃくちゃなコースを作ってどちらが早くゴールできるかを競ってたような記憶があります。第13位はこちら、ジャレコから発売、燃えろプロ野球。販売本数は158万本です。一時期はファミスタよりもよく遊んでましたよ。特徴は何といってもテレビ中継のような視点と合成音声による演出が試合を盛り上げてくれましたね。ただバグがたくさん存在していることでも有名で、その中でもバントでホームランは萌えプロを代表するネタとして人気になりました。第12位はこちら、任天堂から発売、マリオブラザーズ。販売本数は163万本です。この作品は対戦ゲームというイメージしかないですね。配管工のマリオとルイージが下水に住む大きなカメやカニ、ハエなどの敵を退治していくゲームで、実はアーケード版の方が先に発売してるんですよ。ゲームそのものは今遊ぶと地味ですが、対戦という分野においてはスーパーマリオ以上に盛り上がるゲームなので、集まって遊ぶのにぴったりです。第11位はこちら、カプコンから発売、魔界村。販売本数は164万本です。当時は一面のレッドアリーマーに何度殺されたことか。大魔王を倒しプリンセスプリンプリンを助けることが目的の横スクロールアクションゲームで、このファミコン版はアーケード版以上に難しいんですよね。2周クリアしないと真のエンディングを見ることができないんですが、当時そのことを初めて知った時はクリアは不可能だろうと思いました。第10位はこちら、 BPS から発売、テトリス。販売本数は181万本です。落ち物パズルゲームの元祖と言ってもいい作品ですね。ブロックを積み重ねていき、横一列に並べるとその列のブロックは消えてなくなるという、今更ルールの説明が必要ないくらい有名なゲームだと思います。ファミコン版はステージクリア型となっているんですが、上下ボタンでブロックを回転させ、 A ボタンでブロックを落とすという操作方法は今遊ぶと不便だと思いました。第9位はこちら、ナムコから発売、プロ野球ファミリースタジアム。販売本数は205万本です。まさに野球ゲームの革命でしたね。それまでの野球ゲームと比べグラフィックが向上したのはもちろん、選手ごとに名前と能力の個性があったり、守備の選手を操作可能であったりと見違えるほど進化しました。このゲームが発売してしばらくは友達同士で集まったらまずファミスタという流れでしたね。ただ私、ボール球でもすぐにバットを振ってしまうので対戦が弱かったんですよ。第8位はこちら、任天堂から発売、麻雀。販売本数は213万本です。このゲームもこんなに売れてたんですね。22位で紹介した4人打ち麻雀とは違い、このゲームはコンピューターと2人で対戦する麻雀です。現実と違ってゲームでは2人打ちの方が主流なんですよ。今考えると周りでこのゲームを遊んでる友達はいなかったのに、ほとんどの友達が持っていたので、やはりお父さんが買うことが多かったんだと思います。第7位はこちら、任天堂から発売、ベースボール。販売本数は235万本です。まさにこれぞレトロゲームという感じがしますね。
ファミスタが発売するまでは野球ゲームといえばこの作品でした。6チームから好きなチームを選べますが、特に能力に差はないと思われます。久しぶりにプレイして驚いたのは、このゲーム速球が160キロも出るんですよ。今はそういう選手が実際に何人かいますが、当時はほとんどいなかったんじゃないかな。第6位はこちら、エニックスから発売、ドラゴンクエスト2悪霊の神々。販売本数は241万本です。ロンダルキアの洞窟はトラウマになりましたね。大ヒット RPG ドラゴンクエストの続編で、グラフィックが強化され、マップが前作の6倍以上、パーティーも3人となり、全てにおいてパワーアップしました。名作と呼ぶにふさわしい最高の作品なんですが、やはり復活の呪文が長すぎるのと、ロンダルキアの洞窟が難しすぎて、初プレイの時は挫折した記憶があります。第5位はこちら、任天堂から発売、ゴルフ。販売本数は246万本です。なんとドラクエ2よりも売れてたんですね。全18ホールを順番にクリアしていくゲームで、 BGM などは特になく、シンプルなゲームですが、操作性が遊びやすくて、やってみるとなかなか面白いんですよ。主人公のおじさんがマリオに似てる気もしますが、おそらく別人だと思います。後のゴルフゲームのシステムに大きな影響を与えた作品とも言われてますね。第4位はこちら、エニックスから発売、ドラゴンクエスト4導かれし者たち。販売本数は310万本です。このゲーム、夜中友達と並んで買いましたよ。シリーズ初のオムニバス形式のシナリオや、仲間に AI を搭載するなど、新しい試みがたくさん導入された作品でしたね。ただ当時の AI はそこまで賢くはなかったんですが、キャラクターも個性的なメンバーが揃っていて、特にアリーナはドラクエシリーズの中でもトップクラスの人気となりました。ラスボスのデスピサロもいろいろと衝撃でしたね。第3位はこちら、エニックスから発売、ドラゴンクエスト3そして伝説へ。販売本数は380万本です。もう私が人生で一番衝撃を受けた RPG ですね。ロト3部作完結編となる作品で、前作からマップがさらに広大になり、職業システムが導入され、バッテリーバックアップによるセーブも可能になりました。当時何よりも驚いたのは、バラモスを倒して終わりじゃなかったことです。アレフガルドに到着した時の衝撃は一生忘れられません。第2位はこちら、任天堂から発売、スーパーマリオブラザーズ3。販売本数は384万本です。ドラクエ3よりも売れてたんですね。マリオ2はマリオ1のバージョンアップ版といった感じでしたが、このマリオ3はグラフィックやシステムなど全てにおいて大きくパワーアップしました。ステージ中にマップが導入され、自由度がアップしたり、アイテムが追加され、マリオが多彩な変身をするなど、ファミコン最高峰のアクションゲームだと思います。そして第1位はこちら、任天堂から発売、スーパーマリオブラザーズ。販売本数は681万本です。すごい数字、予想通りの第1位でしたね。クッパにさらわれたピーチ姫を助けるのが目的のアクションゲームです。初めて遊んだ時は、こんなに面白いゲームが世の中にあるのかと思いました。友達の家で遊んだ後、すぐに親に買ってほしいと頼んだんですが、どこを探しても売ってなかったんですよ。なのでようやく手に入れた時は本当に嬉しかったです。ということで、今回の動画ここまで見ていただきましてありがとうございました。またよかったら次の動画も見てください。ではでは、バイバーイ。